すみません、こんにちは。トキツボーイズのリクトです。はい、今回は水沢サイダーを一気飲みして ABC の歌を一曲ゲップをしないで歌い切る。イエーイ。それでは行ってみましょう。ここにコップがあるので。結構量多いですよ。Ready? Ready, go! もう行くぞ。いや、結構じゃら遅かよ。あ、歩きよったらどんくらいになる？嘘か。何に言おうとしてる？まさかのを言う前にゲップをしてしまいました。もう見てくださいよ。飲めないの？はい、というわけで僕は A を言う前にゲップをして検証結果0個で0回てか0回違うの一つも言えませんでした。それではご視聴ありがとうございました。バイバイ。